どうもアーマン正和です。どうも敷地しんちゃんです。敷地いいの最初いってええの先行してええの。いやそんなことより先週のねはいそんなことよりラブホテルバスタオル理論ね。あれやんか、理論やんか。マイケル・ポーター賞もらってもええんちゃうかなって思ってんねんけどそのくらいいやそうやで。大前健一水戸正和みたいな。いやそうやと思うねん。たとえその手触り感ありそうでない話でも手が届きそうみたいな、なんかええ話やん。すごい手触り感あるね。もちろんそんなことは自分は言えへんで。もうそんなんもうそれも経てきてるからやけど、確かにいやあるな高校生やったら確かにみたいな、そういうちょっと青春の思い出みたいなのも含めてね。そういいや、魂揺さぶられるいい話や。それとしっかりとビジネスとのこの絡み合ったお話で小涌谷ラジオでいうと一番こう我々が目指しているところそうやな、一番そう小難しい話ばっかりするんじゃなくて、ちょっとこういうのも面白さもありのっていう関西人が語るビジネスってことで、こう飽きないっていう言葉はね、どっちかというとなんとなくこう商売っ気のある関西人みたいな、そうですね、面白い商売人が喋ってるっていうのがまあ一応こうコンセプトなので、ようやく出たなって感じだもんね。やっぱり180回やってきてようやく一番怖くない。シン食いましたか？シン食ったな。俺はシン食ったと思うねんけどな再生が伸びひんな、えらいもんでな。伸びひんねんな。ホリエモンっていう方がやっぱり強いねんなあかんねんな。これちょっと皆さんももうちょっとね面白い話だと思ったら展開のねお手伝いをちょっとシェア的なことね。まあちょっと我々2人でテンション上がって喋りすぎたっていうのもあります。そうやね。ちょっと俺がちょっと一人でも答えてもうて偉いもうちょっと広大に喋りすぎたって、そうやね。で何ですか敷地は。喋らせてくれるのありがとうございます。いやサウナの敷地ありますやん、静岡の、有名なサウナの聖地みたいな、そうそこ初めて行きましてね、この前。でサウナ自体はねすごいもうなんていうかな、お風呂場もちっちゃくて浴槽なんかちっちゃくて、もうサウナをするためみたいな、なんかちょっとある種特殊な、行ったことない？行ったことない？ないです。サウナ屋さんみたいな、もうサウナ屋さんみたいな感じ、もうすごい銭湯という、そうもうサウナのスペース、整いスペースっていうかな、そのラウンジャーみたいなの置いたのとサウナのスペースがちょっと広くて、あとはもう浴槽はもう毛生えたみたいなもんなんですけど、そこ行ってね、僕夜中に行ったんですよ。夜中にちょっとオートバイ乗った帰りにね、夜中に入って、ほんでなんか普通は入場料1000円ですと。で、夜泊まる分、夜2時以降いるんだったらさらに1400円くださいみたいな。で2300円食券みたいな買うて入ったんですよ。で僕12時過ぎぐらいに入って、多分小1時間ぐらい出たんで、その2時になる前、夜中の2時になる前に出たらもうなんかね、お金返しますよって、その分返してくれるんですよね。はよ帰るから言って、優しいな思って。普通そんなもんもうはよ出ても返してくれへんやん、もう今日日。まあそらそうね、そうそれがもうパーッと返してくれて、ありがとうございます言って、また来てくださいみたいな。でやっぱりね、流行ってるあれはね、そのサウナのあれもあるけどね、その太っ腹感もうお察しの通り、もうこれ以上話し続けへんねんけど、その細かいこと言わん。それをラブホテルで言うたら何やねんねんだからラブホテルでフリータイムで入ったけど、すいませんもう終わったんで早出ます。かけれてへんねん。かけれるか下手くそいやそんなことよりもですね、今日も配信が遅れましてね、本当申し訳ないですね。土曜日の朝もう楽しみにされてて、首長くしてね、ゴルフに行く、行きしなに聞こうとか女性なんかで言うと、朝土曜日ブランチに行く準備の化粧がてら聞こうとか
いろんな中でうどん好きとか食いに行くからこれ食ってブランチ楽しみにされている中でもう2日も配信遅れてるんですよ。遅れたなこれは本当にもう私申し訳ないほんまグダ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 もう旅行行くのにいまだにマイクを持っていかれへん田中さんがね、本当は私なんかはねもうインドネシア行ってたんですよ正直。だよね、でインドネシアからお送りしますってなことをね、まあ、リスナーの皆さんのこう楽しみ、気持ちのこう良さみたいなのも含めてやってあげようかなと思って、マイクをちゃんと忍ばせてね、通関も2回通ってね、でしっかりマイクでやろうか思ったらもう田中伸也がマイクを金曜日ね取れません言うてマイクそのままジャパンに持って帰ってきたわ本当にもう。くだらないわ。やっぱどこで喋るかよりも熱量というかねやっぱり変わりますからね。それはねやっぱゴールドコーストで喋った思いっていうのはやっぱ強く伝わってるんでね、あれ聞いてマユッピーなんかはゴールドコースト来ました言ってましたよそうやねやっぱこれインドネシアで俺が今インドネシアなんですよ言うて喋ったら俺はみんなもインドネシアなんやってそうやな時差感というかね距離感を楽しみにしてくださるのにこういうところですよ本当ね。こういうのリアリティを大事にしていきたいラジオなんで。今ちなみにじゃあ東京にもいらっしゃるってことなんですよね。もう普通に東京ですわ湾岸エリアですわしょうもないノリ悪いノリ今日はちょっとすいませんそういうのがあってノリがもうねあれ大荒れの東京いやまあそんなことはどうでもいいんですけど、インドネシアに行った理由ですよ。まあもう金額で言うとさっき言うときますわ。金額からいくんやすごいな、1200万円1200万円1500万円言ってたかな。何がそんなしまんの。クルーズ船に乗ってきましてですねアマン、我々がね小焼けないラジオでも、かなり真相までスクープしてきたアマングループ上っ面しか舐めてへんから過去回では真相を究明してきたそうや晩飯食う前に朝飯のメニュー聞いてくるとこや。そうですいろいろありましたよ。おかゆにしますか白飯にしますかそうそれね、そうそのアマングループのインドネシアをちゃんと解明究明しやってきましたよ。1200万5泊6日でまあその話をする前にちょっとそれも後半にやります、ちょっと順番にねさっき一つだけ言うときたいことがあるんでねちょっと言うてもいいですか。ぜひ最近ね、ビジネスの連絡ツール、何使ってます？一番多い僕は LINE ワークスかスラックですね。スラック LINE ワークスって俺そういうやつ使ったことないな。まあうちわのやつはねうちのスタッフ間のやつは LINE の方が使いやすいからで LINE ワークスにしてますけどね。あとスラックやスラック多いでしょ。多いですね。でスラックこれいろいろとチャンネルがこうできてくるじゃないですか。出てきますな。でまあ A というチャンネルに何か送って、でちょっとこれ A チャンネルがなんか混み始めたから B チャンネルにしましょうみたいなことあるじゃないですか。なりますな。で A チャンネルでコミュニケーションしてたやつを B チャンネルにしましょうって B チャンネルに、内容書くじゃないですか。それ A チャンネルにもコピペして送ってくるバカいるでしょ。あれなんなんと思わへん。もう B に変えろって言ってんねんからもう B にせえよ。なんでまた A にも送るのあれどういうことなんですかあれ。A と B を大体同じメンバーなんやろ。大体まあ大体同じメンバーだけどその中でも B 寄りの B にフォーカスされたってことはねだから A の人に別にそれ知らせる必要がないじゃないわけないっちゃそのための B もちろん A の中の B なんですけどね、A が10人いたとしたら B が例えば分科会、A の中のうちの5人の B グループが存在してるからもちろん A に掘り込めば一応全員に伝わるというそうですな伝わるんですけど、それが混み合って渋滞してるって言ってんねんから B に掘り込めって言って、B に掘り込んだのにまた A にまでコピペするっていうこのキロバイトを無駄に使っちゃうタイプっていうかさ B を作った意味がないからねそれはね本当にね。あれ結局ね、だからそのスラックとか、まあデジタル化していったところの弊害なんですけどね、あえてチャンネルがなんかたくさん出てきても
ツールがスラックっていう一つのツールだから、なんかそこに罪悪感がないっていうかね、まあ別に隣やんかコピペパックしてるから、まあ念のためやんか、念のためやんかみたいなことやん、かさばるもんでもないしねみたいな、そういう考え方どうぞみたいな、別にそんなお餅お土産をお渡ししても別にまあこれもこんなポケットに入るようなもんやからどうぞ喜んでもらえるやんかみたいな感じ。むしろ良かれと思ってその親切心でやってるみたいな、それがあかんっていう話だよこれな、昔で言ったらな、ファックスの内容をメールしてな、電話で確認入れてんのと一緒やからなこれツールが一緒になってるから A チャンネル B チャンネル C チャンネルになってるだけの話やけどこれ A はファックス B はメール C は電話やったのを今チャンネルに変えただけの話やからなメールを送りましたっていうファックスを送ってファックス届きましたかっていう一応確認の電話で確認してるみたいなこれと同じことやってるから気ぃつけてほんま意外とみんななこれな横のねズレ、チャンネルがもうささっと移動するから、意外とみんな気づいてないんですけどね、これめちゃくちゃこういうことですからね。でそれは何かっていうと、結局ねもう自分の時間で仕事してるっていうかね、結局 A 見て B 見る B 見て A 見るっていう作業を強制強要してるんですよ、もう見たらいいんですよ同じ内容なんか俺らなんか、スラックなんかでももう山ほどねあれなんかあるわけじゃないですか、もう高速で読んでいかないとダメなんですよ、マネジメント系の人たちって、もうそれこそ、ね、100円の処理が経理処理の領収書届いてませんみたいなスラックの、ね、メッセージも読まなあかんし見なあかんし一応目に入るしわかる何億円のディールが決まりそうですっていうスラックのメッセージも見なあかんし何億円と100円が混在してるわけやな、それ全部見てんすよブワーっていう超高速で。確かにそれやのに同じ内容をね、ファックスで送って電話かけてきてでメールでまた後で送ります言うて、アホかって時間取りすぎやってことちゃんとねこれ考えてほしいんですよね。コストやって分かってへんのかな。まあ分かってないよな。そうするとね結局こんな渋滞してるところで、しかもさらにコピペ送ってきたらもうそこのね送ってきた内容ってねよりね焦点がぼやけますからね、そうやね。でそれずっとやりすぎたら誰ももう見えへんなってくる。確かにそういう人はどうしたらいいのよ。そういう狼少年スラックってことですかねこれ新しいラブホテルバスタール理論の新しい狼少年スラック理論ですか、ね、ちょっとあれな今ちょっと即席感が否めないけどでもいやでもええと思いますねはよ言えやあれはもう気をつけろみんなって話や気をつけていかなあかんけどな。これねちょっと待ってね、このラジオは小商いをベースに商売のいろはからビジネスシーンにおける様々なアイデアや解決方法を語り合います。おもろいなるほどなと思ったら、直ちにいいねボタンを押してください。ご質問はコメント欄にお願いします。ちなみに先週のね話でね、コメントをいただいてまして、もう水戸さん話やみたいなのが何個かいただいた中で、なぜか田中さんの喋り方が好きですってコメントくれてあった人がいましたねどういうその人もどういうあの話聞いて俺ほとんど夫婦やっぱあれちゃいます、もうなんか鼻息荒く人参ぶら下げた馬みたいな鼻息荒い聞き方が嬉しいんじゃない。うわこいつ発情してるわっていう猫みたいな猫の春場の猫のなんか発情シーンを見てるみたいなうわこいつら発情してるわっていう。じゃあ方はちょっと変わった癖をお持ちの方なんやそう変態ってことですね。わかりました。人のやつを見たいそういうタイプなんじゃないですか。もしかしたら怒られんねんほんま自分あんなことどうでもいいんですよもうね。確信に迫りたいんですよ。確信に早く迫りたいな。あれはもうビジネス界の立場の高しなんですよ。もうしっかりと確信に迫っていきたい。なんかちょっとピンとけえんな。田中学園の方な。田中学園やばいかも。そっちの方ね。そうかそう。びっくりした。NHK の N 国道ちゃうジャーナリストの立花隆の方で。そっちか。いやアマン素晴らしいですね、インドネシア行ってきましてね。アマンの船がねあるとでクルーズアマンディラっていうんですけどね。アマンってねアマンディラってどういう意味って聞いたらアマンは丁寧なっていう意味って言ってたかな。ちょっとアマンの忘れてもらった。ディラっていうのは勇敢なっていう意味なんですけどね。
まあ、勇敢なアマンっていうことですよね。っていう船があってですね、アマンが所有している。でインドネシアのコモド諸島っていうコモドドラゴンが有名な、そうです場所でいうとジャカルタがだいたいこう横で言うたら真ん中ぐらいにこう、インドネシアのど真ん中って感じじゃないですか、でそこから右の方東の方に行った端っちょみたいなインドネシアの端っこ、オーストラリアの寄りみたいな、パプアニューギニア寄り、そっちの方ですね、にコモドエリアっていうのがあって、でまあナショナルパークなんですよ。なんて自然遺産か、世界自然遺産。でまあコモドドラゴンも含めてね、そういう自然環境豊かなところに、クルーズ船、船がね貸し切りで、普通のクルーズ船じゃないですよ。プールもあってとかカジノがあってみたいなじゃなくて、なんかごっついなんか重厚な感じの写真はね僕ちらっと見せてもらいましたけど、ワンピースの船みたいな感じ、そうやね、帆船というね、なんかね、帆船でまあ縦なんぼなんですかね、50メーターぐらいな感じですかね。50メーターもあんねや、でかいな。50もないかな、まだいやでも50メーターぐらいあるんちゃう、そんだけ、まあそんなもんでしょうね。でマスターキャビンがあって、マスターキャビンがだいたい12畳から20畳ぐらいかな、でサーブのキャビンが2個あって、それで2階建ての、2段ベッドの寝室みたいなのが2個あってで10人ぐらいマックスでベッドぐらいある。お客さん10人って感じ、お客さんが10人ぐらい。ほんでクルーが14人もいるんですけど、クルーの方が多いんやね。まあまあなんかそういう話もあるね。でそれ以降やいて、それが1200万円1500万ですわ。5泊6日5泊で1200万。まあそうか、貸し切りね。でまあ3食ちゃんと出て、ご飯ついて、アルコール以外の飲み物はまあフリーで、あとアクティビティ等々全部フリーみたいな感じなんですけどね。全部連れて行ってくれるわけでしょ、いろんなとこ連れて行って、潜れやなんやとか、ゴンボートが2個あってね、ゴンボートっていうかガチのエンジン付きのボートがあって、でそれで2つあるんで、俺アクティビティ行きたいっつって俺シュノーケリング行きたいって言ったらブワー連れて行ってくれて、俺ダイビング行きたいって言ったらブワー連れて行ってくれてとか、俺ウェイクボードしたいって言ったらその辺でガンガンやらせてくれてみたいな。へー、まあ王様の遊びみたいな。でまあ基本的にはもう船でずっと漂いながら、まあ本でも読むなり、ビール飲んで、めちゃくちゃね天気もいいんですよ、その辺ってコモドって寒気なんですよ。そういうことね。寒気っていうか乾燥地帯なんで、乾燥帯なんで雨季寒気があって、雨季が12月から3月ぐらいまで、それ以外は寒気なので、ものすごくもう天候もスカッと晴れて、で風もなく、で瀬戸内海みたいな感じで島々があるので、波が全然ないんですよ。だから船乗ってるかどうかよく分からへんなぐらい、そんな感じなんや。すごいね。暑もないの、この蒸し暑とかもなく。蒸し暑はなくて、日が出てきたら暑いな、感じっていう感じ、でもちろんそこの上にある程度なんていうの、日差しを遮るものがあって、まあ日陰に入るともう完璧みたいな、地中海みたいな感じですよね。よろしいな。それを言ってきましてですね、いや日本人は過去にね、一組だけ来た言ってました。なんで俺らだから2組目もうちょっとみんなねこういう遊びやってほしいなと思うんですよね。意外とこういう遊びみんなしないでしょ。まあそうですね、ちょっとしないできないって思い込んじゃってるのかな。まあできない、なもんやろうとはできないだって一人でまあそれ大体200万300万ぐらいってことだよね。まあでも、まあでもそんな無理っていう話じゃないか。
無理じゃないですよ、ね、これはだから、動画をね今度編集して、アップしておきますんでね、ぜひ見ていただいたらいいんですけど、いやこれはねやっぱいろんなこう面白いこともありましてね、さすがアマンっていうすいません、これちょっと別の学びがあるわけのがないんです、なんかちょっと今のままでなんか単なる自慢の水戸自慢ラジオみたいな感じになってるけど、まあ一旦聞こう一旦水戸自慢のオリオンビールやんか、ええやんかおじい自慢やん全然ええやんかええやんか、聞こう学びがアマンのこの良さっていうのを言いたいだけで飯うまいんかいな、そので名詞なんですよ。でね、いい質問、グッドクエスチョン私はどっちかっていうと、海外のご飯あんま好きじゃないんですよ。せやな、すぐ吉野家言うもんな。でもう海外行っても日本食で食べるの、最近はもう結構日本食も増えてきたんで、アジアでも大体日本食に困ることってそんななくって、ヨーロッパなんか行ったら全然困らないレベルなんですよね、寿司ぐらいはあるんですよ、韓国人が作ってる寿司ラーメンぐらいはな、だけど東南アジアのちょっと僻地とか行っちゃうと、怪しいんですよね、そうです、もうミーゴレンばっかしか出てこうへんみたいなことになっちゃうんで、毎日ミーゴレンみたいになっちゃうんでカップラーメンをね成田空港のイミグレ出た後にセブンイレブンがあるっちゅうなことでもう端から端やったんですけど往復20分ぐらいかけてですね、登場ギリギリやねんけどもほぼダッシュに近い早歩きでですね、カップラーメンを6個か7個、成田空港でね、カップラーメン6個ぐらい、味噌汁5つぐらい、ご飯なんとかのご飯、佐藤のご飯みたいなおばはんみたいな海外行っておばはんみたいな買ってですね、で荷物の半分それなんですけどね、慣れてんのか慣れてへんのか分かれへん、一個も食べへんかったらそうやろうな、それはなんで1個だけどん兵衛食べた、1個だけちょっとどん兵衛別にいらんかってんけどちょっとどん兵衛食べようってなって食べましたけど、へえ、そのくらい美味しかったんですね、例えばイタリアンも出るし、中華も出るし、現地のも出るし、しかもそれぞれがアマンクオリティで3食全部出るんで普通に美味しいんですよ。もう食うたなーっていう感じ、もう満足っていうのがもう毎日普通だとね、いつかもあったらね、そうやな、いや味噌汁の一つでも飲みたいなってなるんですけどね。そうやね、その味どうこうじゃなくてジャンルがね、やっぱり全部その洋物、日本食以外だとやっぱりな、ちょっと味噌入れたいなとか、東南アジアやからちょっとそのね、だしも効いてたりするんですよ、お魚のだしやったりちょっと醤油っぽいというかね、そうそう風味があったりね、ソイソースがやっぱあるんでしっかりね、そういうもう食べ物にももう困らない、グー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 なんですよあんまり山場がないからちっちゃい小山作りに行かんでね、別にそんなみんな多分それみんな欲しがってると思うからいやほんでね、このアマングループのね、まず入り口からすごくってインドネシアに着くじゃないですか、でジャカルタって皆さんご存知の通り、インドネシアってほら2億5000万人ぐらい、じゃもっとか3億人ぐらいいるからさ、もう人とにかく多くてめっちゃ混むんですよ。でジャカルタなんか渋滞えぐくってなんか1キロ先行くのに1時間かかりますみたいな時あるみたいな。でイミグレなんかもめっちゃ混むんですよ、だからファーストトラック制度があって、アマンがメール送ってきて、これちょっと登録しといてくださいっつったら、もう VIP 対応なんですよね。飛行機降りたらそのスタッフが待ってて、こっちです言うてでずー案内してくれて、あと歩くだけ、パスポート渡したらもう歩くだけ、もうパスポートを見せるっていう作業もないんですよ。もう勝手にやっといてくれるんや、パスポートにして。そう、担当に渡してたらもうただ歩くだけなんですよ。でもう出口に出れるんですよ。で荷物ももうね、荷物ももう出てきてるんですよ。もう先出しといてくれて、ほんでこれはいどうぞ言うて。そう、へえ、すごいな、すごいでしょ。気持ちええな、気持ちええわ、それは。気持ちいいでしょ。気持ちいい気持ちいいもうその辺の入国からの気持ちよさから入っていくんですよ。そうかそうか、価値あんねん、それは。それは価値あるなと思って。そろそろ
そろそろなんかないんかい。いやめちゃくちゃ気持ちを喋ってはったから何そろそろ追加のなんか質問なんか難しいな。途中で質問挟んだら怒られることあるし、ずっと黙ってずっとふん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 言うて。いやほんでねだからだから結局あれってねヨーロッパ人の遊びなんですよ多分。ヨーロッパの地中海でやってるような遊びなんですよ。すごい乾燥していて海遊びじゃないですか、船遊びであんまりなんていうんですか、波もなくって、でそれぞれの地域にこう停泊していきながらその地域で遊んで帰って戻ってまた次行くみたいな感じの、まあヨーロッパの遊び方。ヨーロッパ地中海クルーズもすごい有名だし、例えばエジプトのナイル川クルーズとかも有名ですね。そういうのがやっぱ各地にあるんですよね。船遊び結構皆さんやっていただきたいなっていうのがまあ一つのメッセージなんです私的には。でこれでもね日本ではやっぱりちょっと難しいっていうのがあるんですよね。それは気候かいなやっぱりそのおっしゃる通りなんですよ。波気候やっぱ気候なんですよね。5日間5泊6日、晴れずっと晴れ難しいやろな。ないでしょジャパンは。難しいやろな。それがずっとだってどのお客さん来てもね、提供せんとあかんっていうんだけども雨季寒季が明確に分かれてる。そうやね。だから来月からアマンディラはもうお休みですって言ってましたわ。雨季に入っちゃうんで。雨季に入っちゃうからもうお休みなんですよ。風も強くなるから。だからそういう天候がもう明確なんで日本みたいにもう四季折々、天候が変わりますっていう地域だとちょっと難しかったです。難しいわな。だけどこれをじゃあいっぺんやってみようかってなった時にどうするかっていうのが飽きないクイズなんですよ。日本でねやるにはね確かにね。まず場所がどこかやわ。どこやろうな。白浜やろうなやっぱり。ダッサいな。紀伊半島昭和のおっさんか。昭和のリゾート開発のおっさんか。宮崎白浜伊豆その辺ちゃうの。いやもう波高いってそんなもん。波全部外海やん自分言って。もう琵琶湖やなほんなら。でも近いかもしれないですね。琵琶湖霞でもね琵琶湖って結局その文化圏が一緒なのでどこ行っても一緒なんですよ。彦根行こうがなんや分かれへんわ。長浜行こうが大津行こうがな。そやな。長浜ラーメン食おうかぐらいなもんであって、おもろない。長浜ラーメンは不幸やけどな。それはもう全然違うからなそれは。みたいなもんなんですよ。確かにな。そうやな。文化圏が違うとそれは遊びが違うみたいな。停泊していった時にこんな感じなんや。コモドドラゴン見れるやんやんみたいなとかね。オオサンショウウオ見れるやんか。めっちゃすごいなったよ。最終日はいじゃあ島の夕暮れ時島の横にパート停泊して。で日が落ちる方向で夕日綺麗なじゃあみんな一番上のテラス行って見てください言われてで夕日見ててじゃあそろそろですって言われてで何がそろそろなんかなと思ったらもう周りな船だらけにブワーなってん。そういうクルーズ船ブワーなってん。何やろうなと思ったらねコウモリがね巣からね出てくるんですよ大量の。でその島の上がねもう真っ暗になるぐらい何万何十万のコウモリが一挙に巣から出てきて飛び立つんですよ。ほんで船の上をブワー飛んでいくんですよ。で捕食しに行くんですよ夜。で何をだから違う島にご飯食べに行くんですよ。ほんでそういうことか。食べた後帰ってくるんですよ。すごない？すっごい光景なんですよそれ。それはなかなか用意できへんどこの日本で。それわ見てたらもう真上とかにね、花火見てるもんなんですわ。だから隅田川の、屋形船で花火見てる感じですね。確かにな。来たドーンみたいな感じでうわー羽ばたいていくんですよ。でそれもののね20分ぐらいで終わりなんですよ。それもまたすごいでしょ。日暮れて5分後ぐらいに暗くなったらブワーって始まって20分ぐらいでもうどっか行って体験やな。そういうのをやっぱり折々でコンテンツ作っていかないとやっぱ5泊6日もあればね飽きるな。なかなか飽きるでしょう。ってことはもうヒントあげとんねん。ってことは
こういうことですよ。だからあれを見てどうフューチャリングするかっていうのがこれは小商いですからね。小商い力やね、小商い力やわ。体験自分の身近でやろう思ったらどうやったらできるんやろうかでこう知恵を重ねながら工夫していくのがこれ、もちろん全く同じものっては難しいからね。ただそのオマージュ、そのインスピレーションを受け、もちろんです。日本だったらどういうものが提供できるそのために1200万払っとるわけやからね。まあそうやね。俺1200万払ってへんからね。その想像力が弱いな。もう俺なんか本の一冊読んでももう想像できるわ。弱い。どこよちょっと場所教えて。そりゃ瀬戸内でしょ。瀬戸内海でしょ。眼通的なやつ。そうです。おっしゃる通りです。だからやっぱ瀬戸内海のね、どっから始まってもいいですよ。神戸から始まろうが、倉敷から始まろうがいいですけどね。やっぱそれ地域でやっぱ顔が変わってくるじゃないですか。で最後淡路島にするとかね。まあそうか。まあだから淡路島、関空から淡路島にヘリで移ってもらってもいいですしね。関空から船乗ってもいいですけどね。そうですね、関空から直でもね。でそこから沼島でハモ食べてもうてからね。ナルトで渦潮見てもうてからね。そうやな。そうやな。いけるか。で小豆島でオリーブ牛食べてもうてやね。屋島、姫路の沖の屋島やったっけ、あそこもなんかサバがね美味しいや。そういうことなんや。もうそういうのがもうほんで香川県の平家一門が逃げてたホラー穴見てもうてやね。いろいろやっぱあるんですよ。いろいろ、まあそうやね。そういうことなんですよ。文化歴史があるしカルチャーが違うんで、やっぱ瀬戸内海を関空からドーンと入ってもらってですね、山口の方抜けてもらうだけでも、で最後は広島の宮島行ってもって原爆ドーム行って帰ってもらうでもいいですよ。これですよ。だからそうか。なんか僕らはもうそれの細切れに大体体験してるから、なんかそれって売れるみたいな感覚あるんですけど、多分ね、外から来られた方とか関東の方とか、まああんまり馴染みない方にしたらババッとその辺をこう詰め込んで見せてくれたら、そうですよ、おーってなるんやろな。確かにそれだってさ、その船でそのまま渦潮見れるだけでも感動すると思うで。まあ確かにそうやな。あれさ、渦潮なんか渦潮船見て乗っていくやんか。ちょっと冷めるやん。なんかちょっと本気の恋愛じゃない、ちょっと風俗感出るやん。なんか本気ちゃうなって、なんか構えすぎてんなっていうのあるやん。チケット買うて並んではいはいって言って、なんかこう来るでみたいな感じがちょっと嫌やね。確かにちょっとなんかもう肩にはまった感じする。風俗感ある。だけどああいうさ、まあみんなアマンディラで検索して画像を見てもらったらいいんですけど、ワンピースに出てくるような船でさ、関空から乗ってさ、ほんで渦潮見てんな。確かにおーって多分なると思うんで、迫力あるしさ。そうやな、のっけからそれやからな。そう、ネイチャーなんですよ。この自然を感じるわけですよね。でこういうことをやっぱ想像していけますかってことなんですよ。ただでも一つだから問題が出てくるんですよね、ここで。だからやっぱり天候問題なんですよ。やっぱり5日6日なんて雨とか曇りをですよね。ここでどうするかなんですよ。ここがもう最後のやっぱり小商い最終検定なんですよね。雨をどう、そうやな、雨だったらまあなんかね、その雨を使ってこう、レジャーにしていくとかね、雨水集めて流しそうめんするとか。もうそれがもうしょうもない貧乏人の考え方。雨を使うっていう発想がまずちょっとね、欧米人っぽくないんですよね。なんかちょっとやっぱファーイーストモンキーって感じなんですよね。無理しちゃってるんですよ。無理しちゃってるんですよ。確かにな、無理はしてるな。その雨を情景として楽しむみたいな発想になっていかないと、やっぱ欧米人に昇華していかないんですよ。やっぱファーイーストイエローモンキー止まりなんですよね。もう多分それ以上いける気せえねんけど、それ以上言ってらっしゃる水戸さんからするとどういうここをどう楽しむかなんですよね。はい、そうです。雨というもの自体、物質を楽しんでも何の意味もないですよ。もうそうめんで流しそうめん作るみたいな
握手中の握手で握手やなこれはな。確かにな。誰が200万払うねんそれにっていう話やな一人な。だから結局これはそれを眺める露天風呂なんですよ。だからやっぱりその、ね、もうさっきちょっと多少答えも出ましたけど、ガンツって素晴らしいなってことなんですよね。はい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 。各部屋に露天風呂があって、でその露天風呂から、まあ、雨の日はゆっくりお風呂入ってのんびりスパしてくださいと。これでいいんですよ結局。これはこれで楽しみなんですよ。っていうのはなんでかっていうと、海外ってやっぱり雨ってあんまりない、雨降らないことの地域の方が多いんですよね。逆に日本の雨っていうのは彼らからするとねプラスなんですよ。あ、雨がこんなにしとしと降るんだなっていう。そうだって欧米でも全部乾燥地帯ばっかりでしょ。雨がちゃんと降るところってあんまないんですよ。しとしと降ってるって雨って。そうでシンガポールとかから来ても香港とかから来ても、もうスコールなんですよあの辺は。そうやな、確かに確かに。雨がなんかしとしと降ってええ感じなんてないんですよほぼほぼ。まあロンドンぐらいですよね。ロンドンの雨ってなんかチャチャチャっと降ってなんかすぐ止んで、チャチャチャって踏んで止んでみたいな感じで、傘いるかないらんかなぐらいの感じなんですか。あれもあれで気持ちいいんですよね。その体験をしてもらうっていう。だここにそのカルチャーギャップをちゃんと感じれてるかってところなんですよね。日本人で言ったら雨がアウトになっちゃうんですけど、海外の人からするとこれはもしかしたら違う角度があるんじゃないかっていうふうに考えれるかどうかが小商いマスターの能力なんですね。いやさすがおみそれしましたねやっぱり小商いマスター。そうなんです。だから、もうこの瀬戸内海クルーズねぜひちょっとチャレンジ、これリスナーの方でチャレンジしていただいて船多分50億ぐらいだと思いますので、やろな50億やろな買っていただいて、でこれもねちょっとな思考実験やと思ったんですけどね、いいですか付け加えて、あの船なんぼやと思いますかと。そのアマンの船ね。まあこれは別に見なくてもなんとなく大体分かったじゃないですか。皆さんも考えてほしいんですけどね。50メーターぐらいでそんだけの部屋座ってクルーそんだけ乗るような場所あって、キッチンあってで看板があってそこでグラグラできてと。で、まあ、一応補船なんでマストがあってとか、一泊だから240万やろ。一泊でも240万で売ってんねんもんな、何人だろうが。で考えるとだって年商で言ってもだって7億8億ぐらいしか売れへんってことやろ。結構しんどいよな50億も経ったらなしんどいんか。そういうことなんですよね。もう時間かかるんでもうシャッシャッといきますけど結局あれ見るだけでね10億かな50億かな100億かなって言ったやつはもうど素人なんですよね。やっぱりまずはプロは9ヶ月間営業しててね、で1週間で1200万ぐらい、1000万ぐらい上げるわけでしょ。ってことは9ヶ月かける4かける1000万なわけですよ。じゃあ売上が大体想定つくわけですよ。そうですね。なんぼですか。まあ4億ぐらいでしょせいぜい。ってことでしょ。4億でしょ。だから原価償却費考えても大体答え出るんですよね。ってことは大体4000万ぐらいの償却か5000万とかですよね。言ってもまあ1億いかないですよね絶対償却費が。そうですな。それ10年ぐらいでは償却せなあかんわけやからさ、まあやっぱり10億や言っても20億やなと。こう考えれるかどうかが小商い確かにね、確かにな。そうやな。わかります？わかるわかる。それはいい。これはいいいやこれはめちゃくちゃいい学びやと思う。だから1200万払ったらここまで語れってことなんですよ俺が言いたいのは。でも最後にちょっと言っていいですか。どうぞ。まあ俺はちなみに堀江さんに連れて行ってもらったんでただやったんやけどな。そんなラッキーパンチあるよ。ビールめちゃくちゃ飲んでビールめちゃくちゃ飲んだ代の10万円だけ払って帰ってきました。何それ。だから持つべきものは友達なんや。